ついついお菓子を食べてしまうのをやめる方法。今日はウラションちゃん先生のもとに質問が届いているぞ。朝ウォーキング楽しいぞさん。お菓子を食べるのがやめられません。夕飯の後ついつい食べたくなったら運動すればいいのかな。お菓子を食べたくなった場合の対処法は、家にお菓子を置かない。これだな。家にお菓子があるからついついお菓子に手を伸ばしてしまうので、家にお菓子を置かない、お菓子を買わない。そうするとどうしてもお菓子を食べたくなった場合はコンビニまでわざわざ行って買ってきて食べなきゃいけないので、かなりめんどくさいので、かなりの抑止力になる方法でございます。アルコール依存症とかの治療にも使われるけど、家にお酒を置いてあるからお酒が飲みたくなるのであって、家にお酒がない状態になってくると、お前お酒買ってこいとかいう風になるけども、やだって言ったら本人が買ってくるしかないので、そんなにくると面倒くさくなってくるということで、家にそれがすぐ近くにあるともうそれは飲んだり食べたりするに決まっているので、なので何かそういうものをやめたいと思った場合は家に置かないってことは非常に重要。ダイエットとかでもついつい何か家にあると食べてしまうってことになった場合には、冷蔵庫に何も入れないっていうね、今日食べる分のものしか入れないと、そういう風にしておくと、とにかくいろんなものが入っているとそれは食べてしまうので、そういう物理的に手が届かない状態にしてしまうっていうのが非常に有効な策だと思うぞ。お菓子食べますか？太りますか？太った自分を思いっきりイメージしてみよう。お菓子は食べたくなかったはずだ。